大丈夫、まだ大丈夫。小さな子がいる。伸びた。入らんくなったで、中入らない。
ちゃんと取りました。チャンス。負けたやん。支配人210、公式君153、お二人の、アベレージは181でした。182以上の方、負傷です。27だから89。29。